People of the Nordic type were to be mostly found in the Nordic countries. The psychological traits of Nordics were described as truthful, equitable, competitive, naive, reserved, and individualistic. Other supposed sub-races were the Alpine race, Dinaric race, East Baltic race, and the Mediterranean race. Whatever they are, one thing is very clear, that their history as human beings is not long enough to satisfy evolutionists, or it has been claimed by some scientists that they have got only 8,000 year old history on Earth. Where did they come from? And what are they? いわゆる北方人種についてウィキペディア百科事典は次のように書いています。北方人種は北欧系をその典型とし、ノルディック人種とも呼称された。北方人種に属する人々はブロンドの形質があり、メラニン色素が少ないので皮膚、頭、髪、虹彩の色がやや薄い傾向にある。皮膚のメラニン色素が少なく薄桃色を呈する。髪の毛はいわゆるブロンド髪であるが、南に行くほど濃い色になり明るい褐色を呈する傾向がある。虹彩の色は灰色などである。頭を上から見ると幅が狭く前後に長い、また身長が高いなどが、彼らが何であるにせよ、この地球上におけるその歴史は進化論的に考えてもあまりにも短い。ある科学者たちによれば、彼らがこの地球に現れたのはたったの8000年前であるという。彼らはどこから来たのか、また彼らは何なのか。広瀬林、浜松セリージャパン。アメリカハーバード大学の研究論文をそのまま紹介させていただきますが、この論文のポイントは、白人種はですね、たったの8000年前にこの地球に現れたということです。そしてビタミン D の、摂取がですねできなかったということです。ここに進化論的に考えて極めて大きな矛盾があるということになります。で、私林博士はその8000年前から牛乳が発明されるまでの間、白人種はひょっとしたら人間の血液を飲んでいたのではないかと考えています。続く論文をどうかお読みください。人類学者は次のように述べている。すなわち、白人がヨーロッパで生まれたのはたったの8000年前である。世界中の人間の持つ無数の皮膚と目の色は多様性に富み、興味深く素晴らしい。いかにして、いつ、またどのようにして人間が現在持っている特性を持ったかについての研究が続けられている。またその研究によって古代の人間のパズルを解くことができる。最近の人類学者の分析によれば、ヨーロッパ人種に関して白い皮膚の色や背の高さは比較的最近ヨーロッパ大陸で作られた特色であることが分かった。ハーバード大学のイアン・マティオスン博士をリーダーとする国際研究チームは第84回
肉体人類学のアメリカ協会 AAAS でその研究を発表した。分析のための間新世紀ヨーロッパからの83の人間の個体を分析したところ、現在次のようなことが分かっている。つまりその時期のほとんどにおいて人間はヨーロッパに住み、それらの人々は黒い皮膚を持っていたということ、そして白い皮膚を特徴づける遺伝子というのはこの過去たった8000年以内に現れたということである。 AAAS によれば、そうした白人の特色はヨーロッパ大陸で最近かつ比較的早い自然選択により急速かつ優勢的に広がったということである。こうした証拠は現在のヨーロッパ人は長い間の進化の結果としてそうなったのではないかということを示唆している。広がる遺伝子。サンプルは古代の人々の幅広い範囲から抽出されたものである。 2,3 人からのものではない。そしてその結果、皮膚の色と食生活に関して5つの遺伝子が関与していることが分かり、研究者を驚かせた。AAAS は次のように報告する。つまり現在のヨーロッパ人はアフリカ大陸からもともとは4万年間にヨーロッパへやってきて定住した。その時ヨーロッパ人種は日光に対して優位的な黒い皮膚を持っていた。そして新しい資料によりおよそ8500年間に初期の狩猟民族がスペイン、ルクセンブルグ、ハンガリーなどにいたことが分かった。これらの人々は今より黒いダークな皮膚を持っていた。彼らには SLC34A SLX45A の2つの遺伝子がなかった。つまりそれが現在の色の薄いヨーロッパ人を生み出すことになった。その頃近くの東方からの最初の農耕民族がやってきた。彼らは白人の遺伝子を示すこれら2つの遺伝子を持っていた。彼らが狩猟民族と交配するにつれて明るい皮膚を決定する遺伝子がヨーロッパ中に広がった。その結果、中央および南ヨーロッパの人たちはより白い皮膚を持つようになった。もう一つの変種である SLC45A2 遺伝子は5800年ほど前までは低位にあったが、その後急速に広がった。それが北方人種を分ける結果となった。白い皮膚とブロンドの髪の毛を示す変質遺伝子が7700年前の南スウェーデン人の遺体から発見されている。そしてもう一つの HERC2 遺伝子が青い目を引き起こした。このことは次のことを意味する。つまり古代の北ヨーロッパの狩猟民族はすでに色が薄く青い目をしていたということである。白い皮膚は日光のより少ない地域では優位であった。自然選択。マチソンとその仲間はなぜその遺伝子が優位でありそのように急速に広がったかについては研究の中では明らかにしていない
がビタミン D の吸収が関係していたのではないかと示唆している。ヨーロッパの狩猟民族は8000年前には牛乳を飲んでいなかった。ビタミン D を摂取するために牛乳を飲むという習慣は4300年前に入ってきたものである。ペンシルバニア大学の古代人類学者ニーナ・ジャブロンスキーは次のように指摘している。つまりより日光の少ないところではビタミン D を合成するために異なった皮膚の特性を必要とすると。その点色の薄い皮膚は牛乳を消化する能力と合わせてそうした地域では優勢である。この問題を解決するために自然選択は2つの遺伝子を優勢にした。つまり紫外線をより効果的に吸収するために色の薄い肌を進化させたということ。もう一つは砂糖や牛乳の中のビタミン D を消化するために乳糖耐性を優勢にしたと。この新しい研究は次の関連する研究に続くものである。つまり全農耕ヨーロッパ人ゲノム、農耕以前のヨーロッパ人の近代人類に関する研究である。 DNA は2006年にスペインで見つかった7000年前の人間の歯から抽出されたものである。イメージ側、白い皮膚のヨーロッパ狩猟民族のものである。研究によればその個体はアフリカの黒い髪の毛と黒い皮膚の遺伝子を持っていたということであるが、その人は同時に青い目も持っていた。これは予想外の発見であった。その人、つまりスペインで見つかった個体は青い目を持っていた。ヨーロッパでも最古の個体として知られている。2008年に発表された前回の研究によれば次のようである。つまり青い目の進化を導いた目の色を決定する初期の変性はおよそ1万年前に黒海の周辺に住んでいた人たちの間で起きたとされている。この発見の驚くべき点は次のようである。つまり優勢的な遺伝子が広がるという自然選択はあるにしても、それらは多くはゆっくりとしたプロセスを踏むが、この研究によれば色の薄い特性はヨーロッパでは急速に広がったということ。そしてその現象は研究者にとって特異な関心であるということ。マチソンたちによるヨーロッパにおける8000年の自然選択という研究は BR 誌ですでに発刊されている。これらの新発見は人間の遺伝子の過去に光を投げかけるものであり、同時に私たちの祖先の起源についてのより明確なビジョンを与えるものである。結論ということになります。論文は、学者らしい控えめな書き方をしていますが、簡単に言えばありえないことが起きたということになるのではないでしょうか。そしていわゆる別バージョンの人間史という視点で考えるならば、そのトール・ホワイトがですね、それまでの人間の歴史の中に突然として現れたということです。
そうした視点で考えるとまた別の見方ができるのではないでしょうか。ともかくも今日はハーバード大学の研究機関の論文を皆さんに紹介しました。 Bye for now.